板橋のうちの近くなんですけども、あります。ちょっと入ってみます。ですね、あ、こちらですね。まずこれですね、すごいいい匂いです。ウッドのアロマなんですけどね。ノースフェイスがウッドの匂いなんですけど、あそこコーポレートの多分匂いで、あそこと特別に配合してるはずなんですよね。それにちょっと似た匂いですね。はい、こちら、まあそうとして本日の一本です。こちらですね、もうやたら年季入ってるように見えますが、これはですね、あ、そうなんです、本べっこ亀ですね。べっこってですね、こうほっとくとこういう形で劣化してくるんですよね。でこれを直すのはかなりお金がかかってしまいます。貼り合わせなので、べっこはこれ甲羅を一枚こう削り出してるわけではないので、いかようにでも復活はするんですけども、こうなったですね、亀裂の入った鼈甲とかですね、虫の食ってしまった鼈甲とかをですね、あの復活させるのがもうかなりお金かかっちゃうんですね。こういうところに亀裂が入るんです。はい、この子をすごくいい形なんですけど、ウェリントンで。で、べっこはやっぱり、セル生地とは違う、この高級感出るんですけど、復活させるのはね、かなりお金かかっちゃうんですよね、これ。これちなみに、鋲の部分は18金ですね。こちら。はい。こんな感じでですね、かけると、いいんですよね、本当は。これさっきの別行なんですけど、ウェリントン今もうめちゃめちゃ来てる形なんで、これが綺麗だったら本当すぐ売れるメガネです。ただね、これ復活させるのが相当お金かかっちゃうんですよね。なので今ちょうど悩ましいメガネの一つです。本別行の、ウェリントンのメガネでした。今日ね、またこちらで行ってきます。